さあラストあっという間にもう8分ぐらいになってしまってるんですけれども、はい、もう大事な話最後に伺います。琉球デイボス、はい、また沖縄でも試合もありますし、やっぱりたくさんの方に試合見ていただきたいですよね。はい、まずまあ、九州一部リーグで今4勝1分け首位、よっしゃ、すごい。琉球デイゴスって僕取材させていただいてる中ではこう、まあ、沖縄出身の選手もいるし、県外から沖縄にもう根性を決めて来てくれて引っ張って若手を引っ張ってくれてる選手もいるし、なでしこリーグとか大学リーグ上のカテゴリーを知ってくれてる選手たちがもう若手の選手たちをどんどん引っ張ってくれてこうチーム底上げされてるっていう印象なんですけど、今監督からご覧になって率いて一シーズン目いかがですか？そうですね、まあ、昨シーズンの試合は、まあ、何試合かしか見てないんですけれども、なかなかこう上の選手にこう引き上げてもらいながらなんとか戦ってたっていうところもあったので、うん、若手がもう少し自分たちでできるっていうところを、はい、まず一つ目標に自分の中で目標設定として、まあ、前期途中までやってきたので、何人かの選手はこう少しずつこう自信を持ってプレーできるようになってくれたので、またさらにこう、まあ、すごく経験のある選手たちと一緒にこう自分たちもこうチームを強くしていくんだっていう感じでこう戦ってくれるともっと強くなれるだろうし、さらにこうチームとして成熟度が増すのかなとは思ってますね。はい、僕 RBC のテレビの取材の時にも伺ったと思うんですけれども、はい、こう監督としてこう指導する上で大切にされているポイントって どんなことがありますか？こう自分、まあ、サッカーが好きだからやってるっていうのはまず第一にあると思うんですね、うん、今ここで、はい、プレーしてるっていうことは。なので、まあ、その気持ちとこうチームを自分たちで強くするっていうことで、そのために必要なことは何だっていうのを自分たちでこうできるようにしてほしいなっていうふうにこう思ってるので、そこにこう行き着くまでの、まあ、手助けというか少しこうサポート役みたいなところのが、まあ、自分としてはすごく大事にしているところですね。はい、はい、その山木さんが率いているチームなんですけれども、琉球デイゴス、ぜひオフィシャルサイトもありますんでね、はい、ホームページで試合日程なども確認していただきたいんですけれども、はい、こう岩井さんからご覧になってのこう今のチームって言いますか、はい、ここが見どころだよってこういうところ見てほしいよっていうところありましたら教えていただけませんか？はい、そうですね、今、まあ、山木が言った通りなんですけれども、やっぱりその沖縄の出身選手若手の子から、うん、やっぱりベテランが経験してきたことっていうのがうまくこう融合して、でそれぞれがこうなんていうんですかね、こう化学反応って言ったらちょっと大げさかもしれないですけれども、そういう感じでいい形でこうチームがなってきているので、おそらく皆さんサッカー、私も全然正直サッカー最初知らなかったんですよ。そうなんですね、うん、なんですけど、そういう人たちが見てもあ、なんか応援したいとか、あ、この子たち頑張ってるねとかっていう風にこうちょっと親しみ持って楽しんでいただけるサッカーをやってると思うので、うん、ぜひ8月の末に、はい、今度九州リーグの第、6戦と7戦ですね、はい、があるので、もしお時間あれば皆さんお越しいただけると嬉しいです。はい、ちょっと先になりますけど8月26日土曜日、27日日曜日ですね、はい、西原町民陸上競技場で、26日土曜日が熊本の秀岳館高校、高校野球も強いところ、女子サッカーも強いんですね、はい、そして熊本ルネサンス、はい、こちらはまあ社会人中心のチームで、はい、この熊本県勢2チームと沖縄で西原で試合をやると、はい、ウェブサイトもで琉球デイゴスのウェブサイトもご覧いただきたいと思うんですが、女子サッカーは、はい、高校とか大学でもトップのなでしこリーグにも所属しているチームがあったりして、はい、まだこのあれですよね、男子の J リーグとかとちょっとイメージが違うところありますよね、うんうん、そうですね、いろんな年代の選手が一緒にプレーできているっ
ていうところはやっぱりこう男子の J リーグとはまた違う面白さがあると思うので、ぜひぜひ一度足を運んでもらえると、まあ、面白さが分かっていただけるのかなとは思いますね。またこの中で女子のちょっとここ難しい部分でもあるのかなと思うんですけれども、また九州今一部ですね、また優勝できたからといって、はい、じゃあすぐ全国リーグがあったりなでしこリーグに行けるかっていうと、ちょっとその間がないって言いますか、また九州一部で優勝したらすぐにまた上のカテゴリー行けるわけではないっていうところがちょっとまた難しいところですよね。なでしこリーグに行くには参入戦が、はい、そうですね、なでしこチャレンジリーグが一番なでしこの、まあ、J リーグの3部にあたるところになるんですけど、はい、そこに入るための参入戦がまずあるので、そこで勝って参入入れ替え戦みたいな形になるので、結構長い道のりですけどぜひぜひそこに行ってみたいなと、で勝ってみたいなっていうのは自分としても思っていることですね、はい、楽しみですね。それプラスまたまあスポンサーさんだったりファンの方もいっぱいついてくれるっていう、そういう、まあ、運営面でのね後押しっていうのも、うん、なでしこリーグに入るためにはもう絶対必要なことなので、うん、ここはまた岩佐を頑張りどころですよね。そうですね、はいはい、今日は琉球デイゴスの女子サッカー琉球デイゴスの監督山木理恵さん、そして広報岩井かすみさんにお越しいただきました。もうやっぱり思った通り1時間あっという間でしたけれども、山木さんラジオってこれまで出られたこととかラジオはないと思います。初めてだと思います。ありがとうございました。ご感想は楽しかったです。よかったです。よかったです、はい、また今度ね、また2回目のご出演だったり、また選手の方にも来ていただいたりというところで、またデゴスの皆さんにも遊びに来ていただけたらなというふうに思っています。はい、ぜひまたよろしくお願いします。お待ちしております。ありがとうございました。アイネットラジオ、お相手は吉田哲太郎と音春菜でした。それではまた来週。